みろちゃん、今日は寒くはありませんけど、強風ですね。明日から徐々に温度が下がるみたいで、また雨だし、心配ですね。今日夜から雨みたいですよ。みろ、風邪ひかんとってや。な。仕方ないから、カリカリの上に置きました。しんちゃんも来ますからね。早く来てや、しんちゃん。早くな。体に食べられるから。気をつけや、みろちゃん。